キャンプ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 ビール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 。これは酒によってホットサンドを調理する映像である。夜も更けた頃、投稿者はホットサンドメーカーを開き食パンをセットする。チューブ式のバターを取り出したが、この後とんでもない恐怖が。画面中央をよくご覧いただきたい。なんとチューブ式のバターを直接パンに塗っているのがはっきりと映っている。肉を乗せ、きれいに並べ、卵を割り、上からチーズをかぶせる。そしてこの後衝撃の事態が。そのまま閉じた。それはまさに食パンを上から挟むのを忘れた事故だった。